試着したいです。あ、もちろんです。カリスさん、良ければこちらの席でお待ち。あんた私の友達のゆいの。アンナ、その服早く着てみて。どうしましたか？ごゆっくりどうぞ。あんた、ゆいの。彼氏です。だよね、あの女誰？いろいろ。いろいろって何？浮気？ゆいにも内緒にしといてください。はぁ？お願いします。それは約束できません。でも、着替えてみたらどうかな？いいね、かわいい。本当？サイズもぴったりだし、これがいいかもね。確かにね。お会計が14,300円です。プレゼント用にしてください。プレゼント？はい、プレゼントです。かしこまりました。こちら商品です。ありがとうございました。失礼します。最近彼氏とどう？なんで？順調だけど。変わった様子とかない？怖い怖い。何？いや、言いづらいんだけどさ、ゆいの彼氏浮気してるかも。昨日私が働いてる洋服屋に来て、女に服プレゼントしてた。嘘でしょ？ごめん、言うか迷ったんだけど、別れた方がいいね。